今回はハワイの波音、ダブルレインボーとヒルトンの花火です。映像と音楽がメインです。この画像と音が少しでも皆様の癒しになれば幸いです。
ハワイ旅ガイドパート1、今回で完結です。ご視聴ありがとうございました。来週は別冊ハワイ旅ガイド、その2週間後、日本国内某所の旅ガイドが始まります。ご期待ください。チャンネル登録お願いします。